オレゴン、ポートランドのウッドバーンアウトレットに来ています、サムソナイトでスーツケースを買って、ポロナルフォールホルンでゴルフ用のベルトと靴下を買いました。あと、トミー・ヒルフィガーと、トゥミー見たんですけど、まあ、特にね、目星もはないと。あとオークレも見ましたね。それまたなしで、あとナイキを見て、一旦引き上げます。まあ、調べ直してもね、ちょっとここのアウトレットだと、厳しいかなと。お店自体もねそんなになくて規模も小さいですね。日本の、プレミアムアウトレットを見慣れてると、むしろこのポートランドに来るとね驚くんではないでしょうか。結構こじんまりしてます。まあ、消費税はねなしなんですけど、ちょっとね品揃えが少ないんで、日本のアウトレットにいる人とか大都市に行ったことある人だとですね、大都市のプレミアムアウトレットに行ったことある人だと物足んなく感じるかなという感じです。この近くはねすごいいいワイナリーがあるんで、アウトレットはもうそろそろナイキで切り上げてワイナリー巡りに切り替えようかななんて思ってます。